もうちょい、うん、先前こっち持ってくれん。あ、もう、あ、もうちょい前出していい。ストップ。前上げて。屋台を引いてきた2人の若者。あら、こんなもん。なんか違くない。うん、でも絶対乗らんちゃうね。押しても乗らんよね。これさ、逆じゃない？逆とかないっちゃ。上げてみー。いくよー。おい。せーの。おい。え、1ミリ曲がってない。え、1ミリ曲がってない。マジで上がってない。1ミリ曲がってない。俺が乗ってないって。あ、ここですね。うん、あ、ちょっとこっち行けばいいんですね。せーの。来た来た。ありがとうございます。すいません。もうスーパー重労働ですね。え、もうめっちゃ痛い、少し。一難去ってまた一難。つかん。どれがどれかもうわけわからんわ。火をつけるのに悪戦苦闘しているのは、この屋台の大将、小川達也さん、25歳です。そして、山の人間です。うわー。ビールをかぶってしまったのは、田中蓮太郎さん、同じく25歳。学生の頃から、なんかこう屋台2人でやりたいねみたいな話はしていて、2人は大学生の時、中洲地区の隣同士の屋台でアルバイトをしていたことで仲を深めました。大学卒業後、小川さんは福岡で営業マンとなり、田中さんは東京の広告代理店に勤務していましたが、福岡市が新たに屋台営業の募集を始めたことから脱サラを決意。この日はオープン初日です。対象性あります。いやいや、ありがとうございます。まだかかりそうやね。まだかかります。綺麗になったね。田中さんが学生時代にアルバイトをしていた屋台の大将も駆けつけました。頑張ってる。頑張ります。あー、違う違う、奥は違う違う。おーしおーしおーし。屋台の看板メニューはもつ煮込みです。もつ煮、もつ焼き、山鉄、だし巻き。まあ、メインの料理と、あとまあ提供早いやつ。まあ、鉄板系はまあ全然やっていいと思っちゃうね。看板メニューを考えたのは、学生時代にアルバイト先で料理を学んだ大将の小川さん。オープン半年前から毎日試行錯誤を繰り返してきました。ちっちゃめ大根は入れてから、これがいい、ブリブリがいい。もうちょい甘くてもいいかも。あ、もうちょい、そうね、そのぐらい。でも染みたら染みてる。うん、そう、僕は喋るのが好きなんですよ、人と。その屋台だから生まれるその距離感での会話、すごいその はまるというか、屋台の魅力に取りつかれたというか。安定を捨てて、そこにこう不安とかはなかったですか？まあ、その金銭面とかで言うと、やっぱりその、まあ、多分見通しあんまり立たないんで不安はあるんですけど、自分でやってる感覚が強い方が僕は頑張れるなっていう思いがあったので。飲め飲め。作りやすいもの作っていいですか？いいですか？ありがとうございます。平日のオープンとなりましたが、一般客に加え友人たちも駆けつけ、あっという間に席は埋まりました。 Where are you from? ああ、笠森だ。笠森だ。笠森だ。滑り出しは上々かと思いきや、なんか頼まれたよな。もつ焼き、あ、とんぺ焼き、とんぺ焼きだ。今一瞬バグった頭が。次々と飛び交う注文に少々混乱気味です。しかし、半年以上かけて完成した看板メニュー、もつ煮込みの評判は上々のようです。味が染み込んでてものすごく美味しいですね。これもう週1ぐらいできちゃいます。屋台自体が行ったこともなくて、
ハードルちょっとあったんですけど、お店やってる方も若いからなんか気軽に行けるんだなっていうのを今日知りました。大手企業を脱サラし大学時代からの夢を叶えた2人を陰から見守るのは大将小川さんの家族です。会社辞めた時はちょっとえって思ったけど、まあ頑張ってる2人見て本当に応援してます。心配と不安となんか期待となんかもうそれぞれいろいろもう入り混じってなんとかここまでこぎつけられてよかったなと思います。無事オープンできて、いやもう本当すごいです。もう尊敬できる兄です。お客さんの方が大事ですから、うん、また時間見つけてきます、はい。開店して7時間以上客足が途絶えることはありませんでした。そして午前1時半ありがとうございました。お疲れ様です。失礼します。頑張ります。最後のお客を送り出し初日の営業が終了。売上は目標としていた8万円を上回り10万円に達しました。やっぱりお客さんに楽しんでもらいたいなみたいなことは忘れずにやっていきたいなと思います。料理にバタついてるだけみたいな感じになってたところが結構あるんで、お客さんと喋る時間を大事にしていきたいですね、はい、いろんな方が来られると思うんですよね。なのでそういう人たちがあそこに集まってつながっていけば、もっと福岡が盛り上がるというか、僕ら若い人たちがやるっていうところ でもっと若い人も屋台に来てほしいなと思う。福岡の文化としてつなげるっていう意味でもしていけたらいいなみたいなのはあります。戦後から続く福岡の屋台文化、それを継承する彼らの屋台の名前は人と人、そして福岡の屋台文化を未来につなげるつなつなです。夢を叶えて屋台を始めた前途洋々の2人なんですが、実は今日で営業を開始してからほぼ1ヶ月が経ちましたということで直近の状況を聞いています。はい、大将の小川さんなんですが、ちょっと注文を受けて混乱している様子もありましたけれども、今では注文が立て込んでも混乱せずスムーズに対応できるようになりましたということです。親心で見守っていらっしゃるお客様もいるかもしれませんよね。さあ、そして気になる売上なんですが、目標が月200万円ということだったんですけれども、この1ヶ月はおよそ150万円、目標の 75% だったということで、田中さんによりますと、この1ヶ月は多くの友人が来てくれたのでご祝儀相場だと、でお盆も重なったのでこれからはそんなには甘くないと認識されていまして、こんなメッセージを預かっています。スタジオの荻原さん、はじめまして。博多屋台つなつなの小川です。田中です。目標売上を達成するためにはどうすればいいでしょうか。アドバイスよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。なんと、おー、びっくり。いや、いや、でもね、1ヶ月でもう 75% いったっていうのがすごいですよ。これはもうすごい。普通来ないからそんなに人が、うん、であとね、インスタ映えですよ。だからなんかラーメン丼いっぱいにはみ出すチャーシューとかね、うん、そういうインスタ映えが若い人たちに、まあ、口コミで広がればいいし、うん、あとは例えば焼き鳥の串にね、当たりつけて当たりの串焼き鳥ありますよみたいなやつ、それからあとね、お店に来る最初の一杯 3人に1人はタダになるっていうくじ引きを作るとかね。なんかそういう人とちょっと違ったことをやると、あそこ面白いじゃんっていう風になるかもしれないですよね。でも本当にね、福岡の屋台で最年少ということですよね。そうそうそう、だからお客さんも含めて若い感性でやっていけば絶対 SNS でバズりますよね。確かに、ね、他の屋台との差別化になりますよね。本当にそのアイディアっていうところですよね。今具体的な、はい、アドバイスもたくさんいただきましたので、お二人これからが本格的なスタートということなので、ぜひ引き続き頑張っていただきたいと思います。さて、福岡市内では今個性豊かな屋台が増えています。皆さんもぜひ覗いてみてください。